はいどうも、ひまわりマサでございます。最近ソニーの、新製品出しがね、いろいろありまして、それに伴いまして僕も、はい、じゃーん、新しいカメラアイテムを導入いたしました。買いました。はい、いやー、マップ、安定のマップカメラさんでございますね。はい、何を買ったかと言いますと、今ね、ちょっと仕事前にちょっとね、10分ぐらい時間がありそうなので、ちょうど今届いたところでございます。何を買ったかと言いますと、はい、いいですね、このね、この安心のこの放送ですね。はい、はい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 、何を買ったかと言いますと、はい、来ました。はい、何だと思います？はいはい、レンズですね。レンズ買いました。もういろんなね、今レンズがね、発売されまして、その中で僕が何を買ったかと言いますと、はい、じゃじゃーん、うわー、来ました。はい、あ、あれだ、あれが入ってない。はい、じゃじゃーん、はい、 TT アルチザンの、はい、50mmF2 のレンズでございます。はい、お前また買ったんかっていうね。はい、これ僕以前も持っていたんですけども、売却してそれを買い戻しました。ね、ぶっちゃけ僕はもうこれが今ね、僕の中で10、これがいいですよ。最近の僕のですね、動画はですね、A ロールと B ロールにしっかり分けて、A ロールは、AS100V っていうね、ソニーのアクションカム。これね、フル HD しか撮影できなくて、かなり前のモデルなんですけども、使ってて、まあ、これ十分かなって感じでございます。で、そうなると、B ロールもですね、まあ、今撮ってるタムロンの 28-75mm の1型使ってるんですけども、まあ、ちょっとね、これだとでかいなと思って、せっかくアクションカムでちっちゃくしてて、FX3 というカメラで、カメラの方もですね、ちっちゃくなってるので、レンズもちっちゃくしたいなと思いまして、買いました。で、もうこれ、理由はとにかく前使ってて、もう質感とか描写とか僕すごく好きなんですよ。で、何よりもコンパクト。ちっちゃいってのがいいです。マニュアルフォーカスなんですけども、とにかくちっちゃい。これがいいんです。これでいいんです。はい。で、いろんなレンズがあるんですけども、とにかく安い。とにかく安くて 50mm で F2 っていうね、最高な僕が使ってたレンズを買い戻しました。で、これ定価がですね、まあ大体11,070円ぐらいか、700円ぐらいか、なんですけども、マップカメラの中古で8800円。そこから僕のポイントを使いまして、本当何千円ぐらいです。はい。で、買いましたので、まあ、それにしては、いい買い物かなと思ってます。はい。これね、もう、マニュアルフォーカスの感じもね、すごく好きなので、またね、これを使って、いろいろ、動画、発信していきたいと思います。はい。というわけで、お疲れ様です。うわ、見てくださいよ。はい。うわ、これですよ、これ。この、薄さ、小ささ。このね、FX3 と組み合わせると、バリーでしょ？そうなんですよ。これね、なんか買い戻して正解だったな。で、ピークデザインの、この、はい、ハンドストラップをつけて、完成ですよ。で、これを、はい、このピークデザインのキャプチャーに、取り付けると思う。ね、いいでしょ？この感じよ。はい。これに、ここにね、ちょっと、まあ、あんまかっこいいとは言えないんですけども、最近このね、ウエストポーチをね、こうつけてるんですよね。はい。ここに、例えば、鍵だったりとか、ね、こうやって、Bluetooth、そして、ここに、まあ、ちょっと名刺入れとかを入れつつ、で、ここに、このアクションカムがすっぽりとここに入るんですよ。はい。そうすると、ここだけで僕の撮影環境が収まってしまうんですよね。で、ここ前までね、前までこうね、要は2875がボーンって乗ってると、やっぱり大きくなっちゃうんですよね。これをなるべくちっちゃくしたいと。もう完璧でしょ、これ。これで B ロール撮って、A ロールはこっちで撮って。
で、これで、もう完璧よ。はあ、ってな感じでございます。はい。